こちらの写真をご覧ください。ベトナム戦争の取材をしているアメリカのテレビ局 ABC のスタッフを撮影したものです。右手に見えるカメラマン、実は日本人です。このカメラマン、平敷康恒さんが書いた本が先月、優れたノンフィクション作品に贈られる大谷総一ノンフィクション賞を受賞しました。タイトルはキャパになれなかったカメラマン。キャパとはスペイン内戦や第二次世界大戦を取材した20世紀を代表する写真家ロバート・キャパのことです。キャパのように有名な戦場カメラマンになりたいとベトナムに飛び込んだ平敷さん、どんな思いで戦争を伝えたのか取材しました。Then more rockets, and suddenly there were many casualties. 平敷さんが撮影したベトナム戦争のニュース映像です。突然の攻撃を受け負傷した兵士、戦場から逃げ出そうとヘリコプターに殺到する人々、平敷さんは戦争の最前線でありのままを記録してきました。そこにあるものを見落とさないように、とメッセンジャーの役っていうのは僕はもう自分では果たしたと思ってます。平敷さんがカメラマンになったのは53年前。高校を卒業後、大阪の民放のテレビ局に入社しました。その7年後、戦争報道で名を上げたいとアメリカのテレビ局に自らを売り込みます。28歳の時に念願のベトナムでの仕事を得ました。しかし戦場の現実は想像を超える残酷なものでした。ある時、平敷さんはアメリカの軍人が捕虜を射殺する場面を目撃し、激しく動揺します。すごくショックで、普通だったらやっぱりそういうシーン撮りますでしょ。だからその時はまあカメラ構えることも忘れてですね、これは人殺しだと思ったですね。その日の日記が本の中に抜粋されています。カメラを投げ出して帰りたい、こんな醜い戦争を私は知らない。挫折しかけていた平敷さんの目の前に目標となるある人物が現れました。同じ現場で取材していた仲間の一人、澤田恭一さんです。国際的な賞を数多く受賞し、日本のロバート・キャパとも称される写真家です。危険な戦場で誰よりも被写体に近づき、人々の表情や一瞬の出来事を捉えた写真で高い評価を受けていました。最前線の戦闘とか難民の写真というのはやっぱり力強さを持ってましたですけどね、澤田さんみたいになりたいという一つの目標だったことは間違いないですね。しかし澤田さんはカンボジア戦線を取材中に狙撃され、34歳で亡くなりました。その後、平敷さんは澤田さんのように被写体との距離を縮めていきます。戦場の生々しい実態を世界に送り続けました。人よりも被写体に近づいて、でより正確に、より正しく、リポートしたという自負はあります。そういうものを伝えれば伝えるほど、その戦争の醜さっていうんですか、戦争の持つ悲惨さっていうのは伝えられたと思うんですね。平敷さんはカメラマンを引退し、現在はアメリカに住んでいます。今回
日本に一時帰国した平敷さんにはどうしても訪れたい場所がありました。澤田さんが眠るお墓です。で去年あの34歳この日遺族と共に訪ねました。45年10月28日、はい、カンボジアにて、はい、被写体に近づき戦争の現実を伝えるという姿勢を示してくれた澤田さんに改めて感謝の思いを伝えました。特別な人だったと思いますね。だ今はもう感謝という言葉、ありがとうございました。平敷さんは今澤田さんや自分のような姿勢で戦争を伝えることが難しくなってきたと感じています。戦場での取材は軍によって制限されることが多くなっています。戦争の実像にどう迫るのか、平敷さんは若い世代に考えてほしいと願っています。今の戦争はもちろんボタン一つでほらビデオゲームみたいに向こう側の兵隊さんが死んでいきますでしょ。本当に行われているものが見れないという意味ではやっぱり失望をしてますけども、あの時代にあの戦争でこういうことができたけども、それに似たような違うやり方でなんかその素晴らしい報道ができる道が開けるといいと思いますけど。平敷さんは湾岸戦争やアメリカの同時多発テロなどさまざまな現場で取材してきましたが、多くの友人たちを失ったベトナム戦争は平敷さんにとって特別な現場でした。今回本を書いたのは彼らが生きた証を残したいという思いもあったということです。